皆さんこんにちは、あゆぶちょうです。今日は4月3日ですね。皆さんは4月になってからどんな風にお過ごしでしょうか？まあ、私は仕事を始めてから2日目となり、今日は実はお休みなんですが、今日も軽くプラレールの商品紹介していきたいと思います。それがこちら。じゃん。TS18 プラレールビクターと黄色いビクターとケビンお仕事セットです。今日はこのビクターを2つ紹介していきたいと思います。はい、まずプラレールビクターから開けていきましょう。まずプラレールビクターこんな感じ。裏面を見ると電池の入れ方がこんな感じになって、黄色いビクターとケミお仕事セットです。正面はこんな感じで、裏面はセット内容ですね。早速ですが、プラレールビクターを開けていきたいと思います。まずプラレールビクターはこんな感じです。顔から形からすごいいいですね。なんかさすがは日本製ですね。まあトラックマスターのビクターも売ってましたが、トラックマスターのビクターだと若干顔が大きい感じですね。ここにはスチームワークスのロゴですね。とても臨場感あります。はい、次ビクターについていた貨車です。これが、無害貨車で、顔なしです。はい、これも貨車ですね。なんか色違いがたくさんありますね。なんか以前紹介した働き蜂ジェームズもこれがちょっと色違いのものもたまにはあると思いますね。はい、次黄色いビクターとケビンお仕事セットを開封していきたいと思います。これは4年前ぐらいに機関車トーマスブルーマウンテンなどで映画で出た黄色いビクターですね。はい、こんな感じになってますね。はい、まず黄色いビクターから見ていきましょう。さすがは黄色い。昔のビクターだと1173のなんか太陽のマークがついてますね。これすごいよ、本当。で、普通のビクターと比べてみるとこんな感じに、もうロゴや色から全然違いますね。あと後ろも、あとはそんなに変化ないですけど、クレーン車のクレーン車ですね。これ上下動かすことができるし、あとフックの部分も動かすこともできますね。これは機関車たちを救助するための列車ですね。はい、次ケビンです。ケビンもいい再現ですな。で、これ分かりますか？実はこれ、ここの部分が黒かったのでマジックで塗りました。はい、次。機関車を乗せる、車を乗せる貨車ですね。で、こう、
てスライドすることができて、こういうふうにケビンを乗せることもできますね。さすが、これすごいですね。まあ、こういうふうにつなげることもできますし、あとクレーン車はあの連結部分がで押し込むと機関車たちを助けてる感じがすごくありますありましたね。プラレールトーマスのはじめを組み替え簡単レールセットのレイアウト4を作って走らせていきたいと思います。はい、レイアウトがこんな感じでできました。これは組み替え簡単レールセットの基本4のレイアウトですね。さあ、駅の前にいるビクターさんや後ろにいる黄色いビクターとケビンお仕事セットが後ろにいますね。早速ですが、走らせていきましょう。さあ、出発進行。ビッカーいいですね。黄色いビッカーを引いているケビン。お、面白いですね。こうグラグラ揺れそうな。まあこちらも渡っていますね。はい。こんな感じで走行してますね。ビクター二人とも楽しんでますね。この後は走行シーンをお楽しみください。大変だ。これはビクターが事故ってしまった。これ助けなければ。ビクター、今助けてあげるから、ちょっと待ってね。いくよ。1、2の3、いけ。もう大丈夫か。ありがとう。置いてるビクター。いいえ、どういたします。
はい、いかがだったでしょうか。プラレールビクターと黄色いビクターとケミお仕事セットの総合シーンは、なんか、この黄色いビクターやプラレールビクター、あと、ビクターの左にはケビンがいて、はい、いつもビクターとケビンは整備工場で働いていて、機関車たちを修理する役目のコンビ合いが、すごいいいですね。この黄色いビクターもとても面白く感じました。はい、いかがだったでしょうか。プラレールビクターと黄色いビクターとお仕事セットなんですけど、プラレールビクターは今販売されていなくて、この TS18 が今現在プラレールゲイタ&マネオで販売されていますが、あと黄色いビクターとケビお仕事セットも、まあ、ビクター同様今廃盤となってしまい、まあ、売っていませんが、まあ、プレミアム商品で売られていますし、まあ、これはなかなか手に入らないと思いましたね。この黄色いビクターとなんか赤色のビクターは、まあ、とてもいいと思いましたし、あとこのセットにはケビンがついていて、まあ、まさにはあの整備工場のコンビネーションが、まあ、とてもすごいなっていうふうに思いました。本日もご視聴ありがとうございました。バイ。